死ぬまでにやっておきたいことシリーズ、春画展に行ってみたい。引用対局図あつしです。友達の生涯で春画展に行けることになりました。はい、やっぱ人類、生の歴史、やっぱ死ぬまでに知っときたいなと思って、はい、お父さんお母さんごめんなさい。芸術の世界ですからね。そうですね。はい。じゃあ今回行く春画展は何というところでしょうか。小さな愛の物語、豆版春画の世界。どんな世界観なんでしょうか。ちょっと全く想像つきませんが、もうとんでもない世界じゃないですか。とりあえず中に入ってみますか。はい。では行ってきます。じゃあ早速入っていきたいと思います。まず第一会場が、こちら中島新宿能舞台。はい、ということで早速行ってみましょう。すいません、歩いてください。やべえ、ドキドキする。お邪魔します。春画の世界とか来たことある？うわ、すごいいます。いや、すごいね。めっちゃいいじゃん。じゃあちょっと見ていきましょうか。なんと虫眼鏡いただいたので、これで、この豆版なので、やっぱりちっちゃいわけですよね。いや、ぼやけてる。ああ、いいね。とんでもない春画だね。すごい。お父さんお母さんすごいお父さん。おいに語りかけんなよ、ほんまに。俺お母さん会ったことあるからちらつくから。ちょっとやめて。ちょっと待って、そんなのいいんですか？どでかじゃん。アートですか？芸術だもんね。そう、芸術ですね。男性ちょっとでかない？すごいね、これ。すごいね。この体勢とか、したことある？これ？うわ、これはすごいね。これはあるかもしれないな。あるんだ。お父さんお母さんごめんなさい。うわ、すごいね。これだってさ、絵師さんは想像で描いてるのかな、それともなんか「おいだってください」っつって。ああ、そうね。どっちなんだろうね。でもさ、あれなんだね、そのイメージでさ、お胸の方が出てんのかなと思ってんけど、お胸よりも下やねんな。そうね、下がはっきり。やっぱこの服装とかが芸術なんじゃない？なるほどね。そこでほう。確かに衣装がみんな綺麗ね。やっぱこの時代にはない。お子さんとかもいてるやん。お子さんやんな、これな。これはさ、春画なの？これお子さんのやつってどうなんやろね。教えてんのかな、これ。性教育のやつかな。ほんでな、性教育の春画そうじゃないの？なのかな。高部っつって、高部ここに名付けるな、打ち込むんじゃっつって。名付けるな。やめてお父さんって。なんで関西弁やねん。ごめんケンちゃんの耳から入ってくる情報で。やっぱお着物綺麗ですよね。とんでもない、なんかエイリアンだもんね。これはだいぶ上も出してるね。上も出てしまってるんじゃないでしょうか。見て、エイリアンだね。エイリアンだよね。エイリアンぶら下げてんだよこいつ。すごいね。やっぱり死ぬまでにやりたかったことなのでね。ペラペラ口回りますわ。夢中で。
いつもの企画の3倍ぐらい淳が喋ってる気がする。こうやってなんかとんでもない妖怪のやつもやってる。すごい。これは芸術だね。芸術だね。今日本の、こういう絵をこんな空間で見れると。確かに空間がね、すごいいいよね。空間してる。やっぱ能の舞台だからね、そういう空間で歴史のあるものに触れられるっていうのはとても良いですね。うわ、すっげえ。ちょっとお気に入りの1枚なんかが出てきたら教えてください。はい。俺これお気に入りかも。このタイトルとかは？これはですね、このセリフを抜き出してますね。この後ろに書いてますよ。って書いてあるんだ。はい。でそれも全部彫ってます、彫師が。すごいな。ということはなんかその奥の方をついてっていうタイトルじゃないですか。はい。そう言ってるんです。その時からなんていうの、そういう概念というか。そうですね。そうすると気持ちいいってことなんでしょうね。面白い。で、お気づきだと思うんですけど、おっぱいにね興味がないんですよ。この時代の人って、ほとんど描かれてなくて。描かれてないと思いました。そうなんです。でそれはやっぱり道端で授乳してたりとか、あと銭湯も混浴だったりとかして。あんまりこうおっぱい見慣れてるから、こうそそられなかったって言われていて、描かれていたとしても本当にいい加減に乳首とかちょんって点で済ませたりとかするので、今みたいにこう胸が大きい女の子が描かれるっていうこともあんまりなくて。時代ですね。そうなんですよ。もう全ての春画がそうっていうわけではないんですけど、だいたい12枚が1セットになってるんですよね。はい。で、一つのテーマがあります。これだと七福神がテーマなので、七福神が、神様がこういっぱいいますよね。この神様たちが出てくるシリーズです。うわ、すごいですね。七福神が出てる。はい。で、12枚がこの袋に入れられて売られていたということです。結構ね、袋まで残ってるのって珍しいので、そうですよね。袋もしっかり見ていただきたいと思います。神様がこう大黒天が覗いてます。神様みんなド変態じゃん。気になるのは、男性器がどれもちょっと色が変わって、あまりにもなんか誇張されて描かれてるのが多いなと思う。大きいですよね。だから幕末にこういうものが海外に出た時に、海外の人は日本人の男性の性器はこんなに大きいんだってびっくりしたらしいんですけど、実際はね、ご存知の通り誇張です。そうですね。残念だから。そうなんです。で、これなんでなんですかってよく聞かれるんですけど、説としては。なんていうんですか、この時代の絵師の人に求められてるのは写実性じゃないんですね。今だとそっくりに描くのが素晴らしいって価値観じゃないですか。でもそうではなくて、みんなが興味のあるもの、みんなが見たいものを上手に目立つように描くっていうのが腕のいい絵師っていう価値観だったらしいんです。本当かどうかわかんないですよ。でもまあそういう価値観があるので、もう必要以上にみんなが一番見たいところである男性器がドーンって書かれてた。なるほど。だからその男性器女性器に関してはこのなんていうんですか、妙なリアル感。そうですよね。プラスちょっと誇張もあって、お顔とかはほとんど一緒。そう、個性じゃないですよね。胸も興味がないんですよ。でも下半身に関してはもう毛の一本一本まで書かれてますよね。描いちゃうぐらい興味があったんでしょうね。面白い。勝手に豆版作っちゃったんですよ、別の人が。なるほどね。これがこっちが違法ダウンロード。そう、これがすごく人気のある作品なので、勝手に真似しちゃえっていうので豆版にしてる。そっくりだけどやっぱりちょっと違いますよね。こういうことが行われてて、昔の海賊版みたいな感じですね。そういう概念が。そう、江戸時代からやってたんだと。
アマさんとかジョイさんとか、ジョイさんのどれですか？今のねナースとかが出てくるのあるじゃないですか。はいそれと同じような感じでどこかにねジョイがいます。ジョイさん。誰だったかな。いたジョイさん。ジョイいましたよね。あ、これだ。そう。ジョイさん、これジョイさん何を治療してもらってるんですかね、多分。わかんないです。でこれはアマさんですね。出家してるはずなのにアマさそんなことになってるっていう。アマさんそんな煩悩にまみれて。ねえ楽しそうですね。すごい蝶々も飛びまくってるし可愛いですよね。ほんまや。なんかこれ見るとさっきみたいに裸だとはい。分かんないじゃないですか、職業が。そうですね。着物着てるおかげでよく分かる。昔からこんな分けてたんですね、ジャンルで。そうですね。なんか根本変わってないと思うんですよね。これ見ると日本人の変態ぶりって。第2会場までやってきました。はい。第2会場はなんとホストクラブということで、雰囲気が全然違う。全然違うと、能舞台からおっしゃってましたね。楽しみですね。はい初のホストクラブが今回の春画ということで、はい早速行ってみましょう。はいはい。やってきました。やってきました。見てくださいこれ。ホストクラブ。本当にこの展示場の違い、めちゃめちゃ面白いね。ねえ、ちょっとこの展示会は面白い。だってほらレストこうホストの看板がさ、展示室どっち？展示室どこ？展示室こっちか、こっちだ。すごい。ここが第2会場の展示スペースです。何これ、ホストの VIP ルームみたいなこと？すごくない？こういうところで多額の金がやり取りされてるわけですね。ホストの話ね。春画図はありがとうございます。いしょいしょ。いや、今月も暑さナンバーワン、さすがですね。まあね、だってこの企画考えたのも俺だし、やっぱあ、この春画の企画ですか？そうやっぱ人間ってのはやっぱ生と隣り合わせで生きていかないといけないから、その発想力あればナンバーワンって余裕ですよ。イチコロ春画図は。淳さんちょっと顔太りました？食べ物っていうのも人間とこう対をなしてこう生きていかないといけないわけだから、そう食べ物も俺は受け入れると。受け入れてその度量があればナンバーワンなんて余裕ですわ。春画図は。ありがとうございます。うわすごい。どうですか、ね、このゴージャスな空間。多額の金がねやり取りされてんだろうね。ホストの話？何を購入されたんですか？お守り。お守りを。はい、先ほど第一展示場で掲載されてたお守り、こちらのお守りですね。これを開けると、ちょっとね、これを開けると、今日と女の人が出てきました。おお。これは持っとこうかな俺。なるほど。はい。ということで、神は信じないんですけど、はい、性は信じるんで。はい。あら、全員裂かれ？もう一回いいですか？やめて、もう恥ずかしい。今ちょっとすごい恥ずかしくなっちゃった。ということで、淳くんが今回お買い上げのお守りはこちらになります。
はい下がれ下がれ。今日の春画展はこれで終わりたいと思います。最後こんなポストカードもいただきました。お姉さん今日はいろいろ説明していただいてありがとうございます。お綺麗なんで本当にもうこれより全然もうお綺麗なんで夜空いてたりします。また次の動画で会いましょう。じゃあね。またね。これ鏡に映して鏡に正規を映して見てんですよ、2人で。どんだけ変態なのっていうね。ちょっとしっかりこれやばいっすね。結構でも鏡よく出てきます。ちょっと